2019年7月3日より放送開始となる TV アニメ「ダンベル何キロ持てる？」の放送を記念して超気軽に見れる特別トレーニング動画「中山筋に君とファイルーズ愛のナイスバルク」が公開された。2019年7月3日より @X、東京MX、KBS 京都、サンテレビ他にて放送開始となる TV アニメ「ダンベル何キロ持てる？」の放送を記念し、芸人中山筋に君と桜響役ファイルーズ愛さんによる超気軽に見れる特別トレーニング動画「中山筋に君とファイルーズ愛のナイスバルク」が公開された。今後毎週火曜日に公式サイト他にて更新予定となっているので、ぜひお楽しみに。ナイスバルク。さらに中山筋に君とファイルーズ愛さんのインタビューコメントも到着したので、合わせてお届けする。特別トレーニング動画中山筋に君とファイルーズ愛のナイスバルク、配信開始継承略。中山筋に君とファイルーズ愛のナイスバルク、シャープ1。出演中山筋に君、ファイルーズ愛、桜響役協力、ゴールドジム原宿東京。中山筋に君ファイルーズ愛のインタビュー到着継承略。トレーニング動画収録の感想をお願いします。中山筋に君ゴールドジムでは普段からトレーニングさせていただいているのですが、いつも利用者でいっぱいなんですよね。今日は貸し切り状態でやれたのでとても新鮮でした。またいつも利用していることもあり、どこにどんな器具があるのかも分かりますので、スタッフさんにその企画だったらこの器具を使うといいですよとアドバイスもできましたし、楽しくやらせていただきました。ファイルーズ愛ゴールドジムさんは作中に登場するシルバーマンジムの元になっていますし、前々から行ってみたかったので、こうして聖地巡礼ができて嬉。お二人は今日初めてお会いしたそうですね。ファイルーズ愛、普段から筋に君のブログや YouTube の動画などをいつも見ながら勉強させていただいていたので、お仕事でご一緒できて光栄です。休憩中にもいろんなことを教えていただきました。中山筋に君声優さんで筋トレをがっつりやっている人はあまりいないと思っていましたが、ファイルーズさんがまさかここまで詳しいとは思いませんでした。筋肉のつき方を褒めるとめちゃくちゃ喜んでくれて、よほど筋肉が好きなんだなとかっこ笑い。まさに敵役でアニメが楽しみになりました。トレーニング動画の見どころとメッセージをお願いします。ファイルーズ愛、とにかくトレーニングって楽しいんだよということをお伝えしたいです。筋トレ初心者の方もぜひぜひ楽しんでください。ドチェスト。中山筋に君トレーニングの前や休みの日に僕らの動画を見てモチベーションを上げてください。たくさんの人にご覧いただきたいですね。パワー。作品情報継承略。 TV アニメダンベル何キロ持てる。放送情報7月3日より@X東京MX KBS 京都、サンテレビ他にて放送開始。@X 7月3日より毎週水曜日22時30分リピート放送、毎週金曜日14時30分から毎週日曜日7時あらかじめご了承ください。火曜日イントロダクション響きヘリップ、ヘリップ。お前また太った。食べることが大好きな女子高生さくら響き、桜響きの心に突き刺さった友人の非情な一言。夏休みまでに絶対に痩せてみせるとダイエットを決意した響きだったが、一人ではまともに運動も続けられないでいたらく。
ゴールドジム原宿東京協力のもと、本格的にトレーニング。トレーニング動画では様々な企画に挑戦していくという。中山筋に君ゴールドジムでは普段からトレーニングさせていただいているのですが、いつも利用者でいっぱいなんですよね。筋肉のつき方を褒めるとめちゃくちゃ喜んでくれて、よほど筋肉が好きなんだなとかっこ笑い。まさに敵役でアニメが楽しみになりました。こうなったらと響きが足を運んだ先はトレーニングジムだった。そして入会したジムで同級生のカリスマ美少女生徒会長総流院明美と出会った響きは、深くて楽しい筋トレの世界へ足を踏み入れることにヘリップ。スタッフ、原作、サンドロビッチヤバゴ。作画、マーン。小学館、漫画案連載中監督、山崎みつれシリーズ構成、脚本、下文彦キャラクターデザイン、菊池彩アニメーション制作、動画工房制作、シルバーマンジム、キャスト、桜響き、ファイルーズ愛総流院明美、天宮天上原さやか、石上静香ジーナボイド、東山奈緒立花里美、堀江由衣町おすめ、今後毎週火曜日に公式サイト他にて更新予定となっているので、ぜひお楽しみに。ナイスバルク。さらに、中山筋に君とファイルーズ愛さんのインタビューコメントも到着したので、合わせてお届けする。特別トレーニング動画、中山筋に君とファイルーズ愛のナイスバルク。配信開始、継承略。中山筋に君とファイルーズ愛のナイスバルク。シャープ1。出演、中山筋に君、ファイルーズ愛、桜響き役協力、ゴールドジム原宿東京。中山筋に君ファイルーズ愛のインタビュー到着、継承略。トレーニング動画収録の感想をお願いします。今日は貸し切り状態でやれたので、とても新鮮でした。また、いつも利用していることもあり、どこにどんな器具があるのかもわかりますので、スタッフさんに、その企画だったらこの器具を使うといいですよとアドバイスもできましたし、楽しくやらせていただきました。ファイルーズ愛ゴールドジムさんは作中に登場する。シルバーマンジムの元になっていますし、前々から行ってみたかったので、こうして聖地巡礼ができて売れ。お二人は今日初めてお会いしたそうですね。ファイルーズ愛、普段から筋に君のブログや YouTube の動画などをいつも見ながら勉強させていただいていたので、お仕事でご一緒できて光栄です。トレーニング動画の見どころとメッセージをお願いします。ファイルーズ愛、とにかくトレーニングって楽しいんだよということをお伝えしたいです。筋トレ初心者の方もぜひぜひ楽しんでください。ドチェスト。中山筋に君トレーニングの前や休みの日に僕らの動画を見てモチベーションを上げてください。たくさんの人にご覧いただきたいですね。パワー。作品情報、継承略。TV アニメ、ダンベル何キロ持てる？放送情報、7月3日より、@X 東京、MXKBS 京都、サンテレビ他にて放送開始。@X、7月3日より、毎週、水曜日、22時30分。リピート放送、毎週金曜日14時30分から毎週日曜日7時30分から毎週会話始めご了承ください。イントロダクション、いびきヘリップ、ヘリップ、お前また太った？食べることが大好きな女子高生さくら、響き、さくら、響きの心に突き刺さった友人の非情な一言。夏休みまでに絶対に痩せてみせるとダイエットを決意した響きだったが、一人ではまともに運動も続けられないでいたらく。
こうなったらと響きが足を運んだ先はトレーニングジムだった。そして入会したジムで同級生のカリスマ美少女生徒会長、総流院明美と出会った響きは、深くて楽しい筋トレの世界へ足を踏み入れることにヘリップ。スタッフ、原作、サンドロビッチ・ヤバゴ。作画、マーン、小学館、漫画連載中監督、山崎みつれシリーズ構成、脚本、下文彦キャラクターデザイン、菊池彩アニメーション制作、動画工房制作、シルバーマンジム、キャスト、桜響き、ファイルーズ・アイ・総流院明美、雨宮天上原さやか、石上静香ジーナ・ボイド、東村橘里美、堀江由衣町尾住江美敦子、石川大人の名前、原作情報、コミックや。